この番組はボートレース住之江の提供でお送りいたします。ボートの時間始まりました。はい、ということで、ね、今回はですね、こちら、はい、ボートレース住之江は、はい、全大阪王将戦に来ておりまして、はい、最終日でございます、はい、ということで、その中、はい、今回はまた新しいデータを引っ提げて、うん、この方があら殴り込みに来ております。はい、スポーツ報知から藤原記者です。どうぞ、どうもすいません。どうもようこそ。16の藤原で一躍有名になりましたけど、いやどうなんですか、周りの反響は。いや、もう後編無情が多数寄せられて16後編やないかと、どないなっとんねんと。あれ、苦情が多数だから、その苦情を払拭するために新しいデータを取ってきたんです。ちょっと調べてきました。調べてきたんで、はい、知りたい、ぜひそちら、はい、皆さん楽しみにしていただきたいと思います。それではいきましょう、レッツゴー。今回のボートの時間は、藤原記者とともに前回獲得した番組グッズ作成資金59,000円を増やすため船券を予想します。さあ、ということでですね、スポーツ報知の藤原さんが来てくれてますけども、何を考えてきたんですか、オープニングで言ってましたけど、うん、考えて考えて、はい、行き着いたんがやっぱり123何やねん。嘘やろ、何やねん。嘘やん。じゃあそれがでも今日そう、京都は123データでもらったの。そう、住之江の123っていうのは、これでも SGG1 最終日って書いてます。そう、なんすかこれ。ね、一般戦だとここまで回収率がないの、80% ぐらいしかないの。全部調べてきたんですね、本当に。もちろん、なんかないかな。ありがとうございます。そうそう、データの藤原ですよ。さすが。でまあ、オール大阪やから、うんうん、まあ、G1 勝つより難しい言うて、うん、まあ、レベル高いから、うん、まあ、これ当てはまるんちゃうかな。適用できるんじゃないかな。そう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 。ただ、一般戦やから言っときます。はい、最終日の123やから、そう、最終日を全レース買わないといけないってことでしょ。そう、平均配当は867円、うん、それは安くなりますよね、うんうん、ただ回収率はなんと 183.2%、すごい。あともう一個、はい、これがすごいよ、一般戦の時ね。そうそうそう、はい、一般戦2020年1月以降のデータですけど、うん、一般戦 G3 の一般戦レースってことは、はい、優勝戦が12レースにあったりして、そうそうそう、準優がまああったりして、そうそうそう、その前の1から7、8、予選の1から9、9まで、うん、昼間だったら1から9レースまではなんと2連単で4号が買いらしいよ。4号調べたら、ほんま知らんで、4号だけ回収率が飛び抜けてた。そんなんばっかり言うのはほんまに、もうみんなすがる思いで4号買い出すからね。もうめっちゃ叩かれるんじゃん。めっちゃ叩かれる。また言ってるやん、16の次4号言うて、あいつ4号2連単面白いですよね。なんやんあいつは言うて。だからこの一般戦は4号のなんとレースが1157検証して的中29、うん、的中率は 2.5% やけど、うん、配当がいいんですよね。そう、8203円、平均そうだから回収率は 205.6% だ、うん、でね、藤原さんが考えたやつがあって、はい、その123を1回グランプリの最終日に検証したんて。わ、ありがとうございます。これ、はい、もう題してスポーツ報知藤原の123転がし船券。何そのコーナーみたいな。1から12まで123を1000円で買うんて。そう、ね、いや、そのまま12レース1000円で買うても2万円ぐらい儲かっとんやけど、はいはいはい、そのグランプリ最終日、ええ、だから1レース123で1000円でなんと11,700円になった。でここがね、藤原さんのね、やっぱりね、大学出てる頭いいとこ。何急に。だからね、私とかはね、転がし作戦って言ったらね、この11,700円を全部いくやんか。で全部いって2レース外れてんのよ、123じゃないのよ。でこれでゼロになるやん、そしたら次も1000円で始めるの、3レースね。3レース始めたらマイナス、4レースもマイナスでした、5レースも当たりませんでした。でもここまででマイナス4000円なの、1回当ててるから。そうそうそう、ね、まあ財布の中身はあ、まあまあマイナス4000円か、うん、6レース970円、9700円になりました。そう、次この9700円を1日3に入れたら950円ついて、なんと92,150円。ね、
92,150円もう一回行くんかなと思ってここまた1,000円にしようねって一回だけ転がったらもうそれでいいですほら一回転がったらやめる冷静そうだってこんだけなるんやからすごい一回転がったら勝てるからその日はなんかすごいムカつかんなんでいや長島さんのやり方だぞ92,050円2,150円になったら行けやここでも長島さんない何我慢しとんねんすごい確率なのええよグランプリの優勝戦、はい不成立にはなりましたが、うん、1000円行けやなんでよ行くやろグランプリの優勝戦に84,500円になってたら検証やからこれはでもこの作戦はだから大成功ですよこれ本当に、うん、なんていうんですかね、うん、もう本当に儲けたいとかそうそう、うんうん、予想じゃなくてそうそうそう俺は、うん、もう今節儲けたいんだという人はこれをやってみてもいいと、うんうんはい、だから全くの初心者の人でも機械的にできるからね確かに一応だから当たりの喜びも味わえるしそれによってボートも覚えていけるからそうそうそう今度 G1 検証しましょうねやりましょう、うん、今度 G1 来たらそうそうそうやりましょう今日は1レースしかないですよ今日1レースしかないです4号はじゃあとりあえず変えましょう4号ただここ僕らあの本当に大事なんですよ、うんうん前回の私たち船券でいくらになったんですか、うんうん、前回の船券予想では番組グッズ作成資金として59,000円を獲得しましたじゃあいいよほんだらこっからじゃあいいよこっからの4から456789まで9まで4号買うわそれで4号1000円ずつ買うわ1000円ずつ買うわこれは番組終了で検証して、うん、したらいい当たってたら、うん、藤原さんがワイプでこう出てきておめでとうって当たってたらじゃあこの最終日の優勝戦の123も買っとくあ優勝戦あ最終日、うん、123に12,300円といてくださいなんだそれ123やからねあそうねあそういうこと、そういうことで、うん、でどうするんですかこんだけデータ調べてくれましたけど、はい、このレースはデータ採用しませんよまあここはね、うん、もう藤原さんのこの一節が見てきた、うん、ああもうまたプレッシャーかけるこうやってデータでやってる方がまだ言い訳はできそうですけどここはガチの予想やからお願いします47,000円をこの4レースに行こう、うんうん、なるほど、うん、とりあえず4人で予想出してみようか3点ぐらい、はい、あ4点長島でありで4点だけ出してみよう、はい、なるほどそれぞれこれでもどうなんですか藤原さんやっぱりオール大阪の最終日で、うんうん、ちょっとね、うん、あの途中、うん天気も良くなくなったりしたけど、うん、今日は快晴、うん、ひとまずそれぞれが予想を出してみることに藤原記者には穴を予想してもらいますじゃあまずはじゃあまっすんから発表しましょう、はいはい、まっすんの4点こちら1221からの3号、うん、正解です正解ですか当たりですか出たありがとうございますさあひとちゃん、はい、1325と1523僕いきます1231321352131、うん、あ1321352一緒、うん、さあスポーツ報酬藤原さんのフォーカスはこちらドン、はい、うわーえもうえみんな1,2,5これ忘れとるかもしれんけどこれ、はい、1億円モーターやねこれねいやそうなんですよそうやねで僕が一番迷ってたもっと4点じゃなければ考えたいなと思ったのは笠置選手の攻めからの渋谷選手かもう4554-4151まで書いたかったんですじゃあ5154を流しますかとりあえず54なんか黄色まであるで黄色まであるそうそうねえそうそうこれ全部1000円ずついこう28,700円残りますからあとは1からのやつで、うんうん、合ってるやつどれだから13集めでいいんちゃう、うん、まあ本命ですけどね、うんうん、まあでもそこいかんとね、うん、ダメですね13でいこう、うん、1321352点に14,000円ずついくか、うん、14,300円ずついきましょう、うん、でも穴はもう渋谷選手と笠置選手にかけて、うん、21も欲しいけど、はい、グッと我慢して我慢しよう行こうというわけで番組グッズ作成資金59,000円をガチ予想と藤原記者の検証を全てに使い船券を購入しました買ってきましたねはい買ってきました4号は全部買ったんでしょまず4号はまず全部買いました2連単で4号120倍ついていやそうですよもう2連単で120倍ついてそうか走る前が一番楽しいな名言ですねボートレースそういうことでしょそうそうそう走る前が一番楽しい走る前は 100% 当たってるからそうなんですよ自分らの中ではね、ではそういうことよ、ね、そうなんですよだからいつも俺も YouTube でいろいろ生配信やってますけど、はいはい走る前は当たってると思って出してるからねそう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 どれかをあんなに負けると思ってやってないからね一日そりゃそうや笠置くん言ってるよこれ言ってるよ
今スタートしていきます。スリットが2コースから2コースで1コースで2コースが出ていきますが、1マークまずは逃げる1コースで北村握った先コースで3なるでしょ、なるでしょ、これここ大事、ここどうする、いくらいける、よしよしよしよーし、おー大丈夫大丈夫大丈夫、132でいいよ、132でいいよ、132でいい、マジでお願いお願い、これ決まりです、すごいやん、何もしてないわ、何もしてない、何もしてない、132は私は完璧やん、7.3 倍10万2200円です、やーすごいやんか、3番ゴール、5番ゴール、やったよ、嬉しい、4番がゴール、いやーよかった、132おめでとうございます、やったー、これでだから10万以上なったんで、うん、そうですね、もう T シャツプレゼント作るの、ちなみに今回の藤原記者の1、2、3と4、5は残念ながら外れ、しかしデータ上では回収率に期待できるので長期的な目で見ていきたい。そして予想の方は見事的中、132に1万4000円つぎ込んだ結果、番組グッズ作成資金は10万円オーバーになりました。でも T シャツはもう作れるっていうことですよ、うん、はい、10万円超えたんで、うん、お見事、ありがとうございます。いやだから藤原さんのこの検証123、うん、惜しかったですけど、うん、惜しかった、1日3検証も一般戦じゃなく、うん、あの G1SG の一般戦のため最終日ちょっとやってみていただいて、あとは一般戦の時は4号、これ最終日、最終日、最終日の4号ね、2連単ね、あ、最終日じゃなくても準優の前5日目でもいい、あ、5日目の準優までのやつの一般戦、さあ藤原さんまた次回も、はい、また来てください、あるんですか次回、ありますよ、そら、そんないいキャラなかなかないでしょ1個もあてへんやから、1個もあてへんやからいじられてるだけ最高でございます、はい、ぜひどうも皆さん参考にしていただきたいと思います、はい、今日のゲストはスポーツ報知から藤原さんでした、ありがとうございました、はい、ということで今週はこの辺でまた来週、次回のボタの時間は昨年のグランプリ覇者宇流正義選手がリモートで登場、これはもうちょっと想像にお任せしますボートレースチケットショップヤマト五瀬は奈良県五瀬市にある場外発売所、一般席有料席とも20面マルチモニターを配置、有料席には全席にオンデマンド情報端末を設置し、ゆったりとした雰囲気でレースをお楽しみいただけます。新型コロナウイルス感染症拡大防止対策として一般席112席を56席に減らして営業中、ボートレースチケットショップヤマト五瀬ご来場ください。ボートレーススミロエでは現在臨戦校舎集結、ボートレースチケットショップヤマト五瀬開設8周年記念トランスワードトロフィー2022が開催中、そして133期ボートレーサーを募集中、そこの君もボートレーサーを目指そう、ウィークリー大阪支部、ご覧の選手が優勝を飾りました、おめでとうございます。ボートレーススミロエから視聴者プレゼントのお知らせです。オートレース隅の絵ペア有料席ご招待券を10組20名様に、そしてオリジナルクオカード2枚セットで10名様にプレゼント、番組ホームページからご応募ください。この番組はボートレース隅の絵の提供でお送りいたしました。